はい、どうも、料理人 VTuber の高見仁でございます。ということで、今回はね、台所革命、アロゼの魔力というテーマで、お送りしたいなと思っております。なぜね、プロがこうバターを使ってアロゼという行為をするのかっていう、理由だったりとか、実際のね、やり方の手順だとか、で、よくね、ある、こう、やってはみたものの、こう、油でべちょべちょになっちゃうとか、こう、いろいろね、皆さん悩みがあると思うんですけども、そこら辺のね、解決策とかもちゃんとね、こうやり方の中で、こうお教えできたらなと思っております。で、こちらの台所革命、今回のアロゼの魔力なんですけども、以前やりました。せーの。ドン。はい。こちら、火入れの三原則、こちらの方を一度見てから、こちらのアロゼの魔力を見た方が分かりやすいかと思います。基本的に、この火入れの三原則の延長線にあるっていうようなイメージで持っていただければ、このね、動画の意味合いがもっと深くね、理解できるかなと思っておりますので、一度ね、そちらの方もご参照いただければと思います。それではね、早速やり方の方行ってみましょう。それじゃあ皆さんのグラフィックボードの方をインフィニティにします。じゃあいきますよ。せーの、ドン。はい、今回ね、ご用意するのは火入れの三原則でも使用しました牛もも肉、また同じものをね使わせていただきます。その方がね分かりやすいかなと思いまして、で必ずペーパーで一晩くるんで、表面の水分しっかり抜いておきます。で、前回と同じぐらいのサイズにカットします。こんな感じですね。はい、これを今から火入れしていきます。で、塩コショウですね。同じようにしていきます。はい、こんな感じですね。これでだいたい5分ほど放置します。で、放置しましたら水分が、ね、出てきますので、それをペーパーでよく拭いてあげてください。これは必ず行います。しっかりね、こうやってペーパーに水分を含ませてあげてください。では焼いていきます。で、ちょっとだけですね、やっぱりサラダ油が多かったみたいなので、これで、一回ね、ペーパーをちょっと使って油を取ります。ちょうどいいね、油の量にしたいなというところで。で、今から全面、強火でしっかり色をつけていきます。こんな感じですね。では次、裏面いっていきます。で、次はもう側面一周していきます。これでね、すべての面が一周できたのかなっていうところで焼き色をつけましたね。もう時間にしてはそんなに大して時間は経っておりません。で、一度このフライパンはお湯とたわしでしっかり洗います。で、バターを入れまして、いよいよアロゼですね、やっていきます。ルポゼはしません。もうそのままアロゼの工程に入ります。ルポゼはしないでアロゼに入ります。で、こう大きなね泡がブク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 って出てきます。で、それが落ち着いてくる頃合いがあります。ここら辺ですね。ここら辺で泡がねだんだん小さくなってきますので、そのタイミングで入れてあげてください。このタイミングですよね。だんだん泡が小さくなってるの分かりますよね。で、そうしましたらちょっと斜めにして、上からこうやってかけてあげます。
まだね、温度が低い状態ですので、ただ泡がかかってるような状態になってると思います。もうこれは視覚的に見ていただいてもわかると思うんですけども、ただ今泡がかかっているだけの状態ですよね。これがどんどん温度が上がってくると、こう中からね、泡がこう発生しているような雰囲気に変わってきますので、今現在、この泡の温度がだいたい120度から130度ぐらい、この温度帯をキープしてあげるってことが結構大事ですね。で今泡が一回死にましたよね。でこうかけていくとですね、中からこう泡が発生してるの分かりますよね。この状態がベストですね。アロゼの基本はこの状態に持っていくっていうところです。でかつ白い泡をキープしてあげるっていうことです。これですね。この状態がベストの状態ですね。で、ここからだんだんこう温度をつけていって色をつけていきます。分かりますかね。だんだん白からこう茶色く変化していってるんですよね。こんな感じですね。それがだんだん香ばしいですね、香りに変わってきますので、そこをねしっかりしてアロゼしてあげるっていうところが最後のね仕上げの段階で必要になってきます。ここでしっかり、香りのあるバターの香りをつけてあげます。いいですね。はい、ここで一回止めましたね。だいたい見た目はこんな感じですね。はい。で、ちょっとね、映像には入ってないんですけども、ここでね、私一回火入れの確認はさせていただいております。で、これでカットします。ここでもルポゼはもうしないで、そのまますぐカットに入ってます。そうしますと、スパッと、このロゼになってるっていう状態ですね。はい、こんな感じです。こんな感じにね、ちゃんと中にも火入るっていうのが、このアロゼの魅力ですよね。かつ、みずみずしく仕上がるというのも、このアロゼの効果の一因ですよね。はい。はい、どうもお疲れ様でした。いかがでございますかね。アロゼの魔力でございました。はい。で、ここからはね、ちょっと専門的なお話をさせてください。できるだけ分かりやすい言葉を使って皆さんにお伝えできたらなと思っておりますので、お付き合いのほどよろしくお願いいたします。で、今回のですね、アロゼのまずポイントをいくつかね、上げていきたいなと思うんですけども、まず一つに、バターをこう、火にね、かけていって入れるタイミングなんですけども、最初、大きな泡がブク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 って出てきます。で、それが、落ち着いてきた頃にですね、こう小さな泡がふわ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 ってこう、ね、下からこう湧き上がるようなイメージで出てくるんですけども、そこのタイミングになったら、まずお肉を入れてあげてください。それが入れるベストのタイミングです。はい。で、そこから、油というかもうそのムースですよね、ムースをこうかけていくんですけども、火加減はそのコンロによっていろいろあるとは思うんですけど、できるだけ弱めにしといた方がいいです。でフライパンは傾けて、場合によっては火から離してもう手元で自分の手で持ってやる場合もありますし、ちょっと傾けてやる場合もあると思うんですけども、その際の火加減は非常に気をつけた方がよろしいです。はい。できるだけ、色をつけないように、バターのムースの色をつけないように、温度管理をしながらこうね、ムースをずっとこうかけていくんですけども、お見せした通りに、最初は絶対的に温度が低いので、ただムースをかけている状態ですよね。でそれがだんだんこうちょっとずつ温度が上がっていくことによって、このね、ムースをこうお肉にかけた時に、お肉自体からムースがふわーって湧いてくるような見た目になってくると思うんですよ。でその状態が一番のベストですので、そこでしっかり火を入れていってください。はい。で、まずね、技術的なところのお話では、まずそこをキープしていくっていうのが一番大事なところだったりします。はい。で、赤外線温度のセンサーでお見せした通りに、120度から130度のムース
でしたよね。で、あそこで、皆さん、間違っちゃいけない認識を間違っちゃいけないのは、認識として120度から130度のムースをお肉にかけているっていうイメージは持たない方がいいです。言ってる意味が全然わかんないんですけどって話になりますよね。多分そうだと思うんですよ。ほとんどの人が、いや、だってお前今、だって思いっきり120度から30度のムースを肉にかけてんじゃんってなると思うんですけども、実際はあれは、確かに120度から30度のムースなんですけども、お肉には実際に120度から130度の温度がかかってるわけではないんですね。はい。じゃあどういうことだっていうことなんですけども、これをバブル効果と言いまして、中にですね、気泡がたくさん入っておりますよね。で、これがですね、要はクッションの役割をしておりますので、だいたい30度から40度ぐらいになっているお肉に対して、120、30度の、バブル状態の、このムースをファッとこうかけたときに、ダイレクトに120度から30度の温度がいってるわけじゃなくて、クッションが入るわけですから、そこがね、和らいで、この火が入っていってるっていうイメージになります。はい。で、その時に、当然ですね、120度から130度のお肉、ムースをお肉にかければ、当然ギュッて、筋肉が締まってっちゃうんですけども、でも実際は締まってってないですよね。ストレスなく温度が上がっていってるのがこのアロゼの素晴らしいところで、この白いムースの温度帯っていうのが非常にお肉にとってはこの火が入れやすい、ストレスなく入れやすい温度であるっていうところなんですね。でその時に、急激な温度上昇はしていないので、バブル効果で、そのお肉の中にある水分を抑えてるんですよね。外に出ることを、つまりドリップが出るのを抑えてるっていうことになります。これが、バブル効果の、保湿の部分の大きな要因の一つになってくるんですけども、それで、中の保湿をしながらバブル効果で急激な温度上昇をさせないで、このムースをやっていくことで、ゆっくり中に火を入れていくっていうことができるっていうのがこのアロゼの基本動作の一つになります。はい。で、次にですね、ノアゼット、ちょっとややね、色をつけていく場合なんですけども、当然仕上げの場合に、ナッツのようなね、バターの香ばしい香りをつけていくんですけども、そこはね、もう温度を上げたら、両面ね、香りをしっかりつけてあげたらもうすぐ上げてください。で、なぜかっていうことなんですね。このノアゼット近くまで上がった当然ムースっていうのは、120、30度以上の温度になってるわけですから、当然、そのお肉の筋肉質がギュッと締まっていっちゃいますから、ここが結構長々とそのノアゼットをやってしまうとパサパサになってしまうっていう要因の一つだったりします。はい。ですので意外とこのアロゼというのはノーカットで今回お見せしましたけども、あまり長い時間はしないですね。してしまうともうどんどん火が入っていってしまいますので、あくまで保湿をしながら最終的に香りをまとわせるっていうのがこのアロゼの魔力の一つですね。はい。はい。ということでね、今のところですね、ちょっと物理的なお話で、軽くね、お話はさせていただいたんですけども、よくある、アロゼがうまくいかないっていう時の原因の一つは、白いムースのままで終わらせてしまってるっていうパターンですよね。つまり、120度から130度のムースだけでずっと白い泡は維持してるんですけども、その温度帯で上げてしまったものというのは、当然油切れが悪いですから、表面が油でベトベトっとした状態になってしまうということですよね。で、逆にパサついてしまうっていう時なんですけども、これは単純にもうムースが、もうノアゼットぐらいまでのいっちゃってる状態をキープしていて、ただ油をかけているっていうような状態。油風呂の状態にしてしまって、どんどんね、表面の筋肉を収縮させてしまって、中から水分をバンバン出してしまって、で、最終的に、パサついてしまうっていうような現象に起こってしまうっていうことが、この原因の一つだったりしますね。はい。
はい、ということで、最後にですね、切った時の、差っていうところのお話ですよね。で、まず、火入れ三原則でやった、お肉なんですけども、こう断面、カットした時に、こうどうしてもねドリップがにじみ出るような断面になるんですけども、アロゼの場合は逆に、そういうドリップがにじむっていうような断面にはならないんですね。で、実際に、写真を見てもらった通りなんですけども、これはなぜかということなんですけども、これが、もうアロゼのこのムースのバブル効果の要因の一つということですね。それによって、中の水分がしっかり保湿されてますよっていうのが、このアロゼの効果の一番の目に見てわかるところっていうところで、今回はこの2つの断面のね、こう視覚的に分かるようにお見せいたし、させていただいたっていうところになります。はい。で、まずは、もしね、これからアロゼを練習するぞっていう時なんですけども、まずはこの白い泡をキープさせるっていう、火加減をまず練習してみてください。で、そこから、なんとなく、こうキープできるようになってきたなって思ったら、徐々に温度を上げて、香ばしい香りを鼻で感じてください。決して視覚だけじゃなくて、鼻で感じて、今すごいバターのいい香りがするってなったら、それを、お肉の両面にまとわせてあげて、で、それを引き上げてあげてください。はい。で、この時にですね、料理によっては、潰したニンニクを入れたりとか、ローズマリーとかタイムとか、いろいろね、そういったハーブ類を入れて、アロゼすることもあったりするんですけども、そこはね、料理の最終的に仕上げで、どういうふうに、こう仕上げたいかっていう、そこのね、シェフの考え方、一つになってくると思いますので、もし、いろいろ試してみたいっていう時は、そういうアロゼの仕方なんかもお勧めいたします。はい。ということでね、以上がアロゼの魔力でございました。これはですね、覚えるとね、なかなか楽しいね、作業にはなるんですけども、やりすぎ注意です。すぐ火入りますからね、気をつけてくださいね。ここのタイミングが結構難しいんですけどね。はい。ということで、以上がアロゼのお話でございました。それじゃあまた次の動画でお会いしましょう。またね。バイバイ。